願い事は？明日お姉ちゃんに全部言えますようにって。怒るよね、ずっと隠してたから。セラの分まで俺が叱られるよ。なあ、もっとでかい願いにしろよ。願いを叶える伝説の花火なんだぞ。伝説か。使命を果たしたルシはクリスタルになって永遠を手に入れる。その使命がわからねえのにどうしろってんだろうな。突き止めて何とかしよう。セラを化け物なんかにさせねえよ。使命を果たしてもクリスタルだよ。昨日プレゼント買った時ついでにな。こういうの詳しくないから気に入るといいけど。何があっても俺がついてる。永遠についてる。だからそう俺と結婚してください。はい。よっしゃ、やったー伝説の通りだ。願いが叶った。さっき花火に願ったんだよ。 OK もらえますようにって。じゃあ私の願いも叶うかな。お姉ちゃんに話せるよね、ルシになったこと。おい、翻訳発表の方が大事だろ。ライトニング、どんな顔するだろうな。俺からは姉さんか。よし。危なかった。綺麗。秘密の場所だね。来年もここで見よう。
ありがとう。